こ
あれかしよ
ただきましたでしょうか。私たち先ほど言いましたように奈良を拠点に、いろんな活動をしてます。奈良、近畿を呼ばれればほんまにどこでも行きます。今まで鳥見の夏祭りでも出演してました。それ以外でも、奈良の本当に夏祭りとか保護者会のイベントとかいろんなところでこうやってショーさせてもらってます。もしまた見かける際がありましたら今日みたいに声援拍手いただけると励みになりますんで、どうぞよろしくお願いいたします。はい、私たちこの、パフォーマンス結構いろんな、出費がかかってます。はい、正直赤字です。まあコロナもあってね。なので、ポケットの中のちっちゃなもので結構です。活動の励みとして形でいただけると、すごく、私たちの活動の励みになりますので、どうぞご協力よろしくお願いいたします。ペイペイもやってます。現在はい。じゃあ、この後もう少し、焚き火の会あると思いますけれど、最後まで皆さん楽しんでいってください。本日はどうもありがとうございました。